これも一つさっきからやってることなんですけども、ここでやっぱ押す。できるだけ深く。今飛び受け身で受け身取ってもらってますけども、心配な方は後ろ受け身。でこれも遅かったらどうするか。遅かったら中です。横面からさっきのこれもね後ろ受け身できないのでゆっくり前受け。